いいじゃないか。どうした？お兄ちゃんは忙しくて手が離せないから、仕方なく私がお願いしに来たの。転送ゲートの位置情報システムが故障したの。でもこの辺で修理できる人ってあなたくらいしか思いつかなくて。それならお安いご用だ。帰るついでに直しておこう。まさか今すぐ直してくれないの？え、でもこのデコンストラクターも故障中だから今ちょっと。デコンストラクターってアバターの偽装を解く機械だよね。そうだよ。でもこいつはもう古いから肝心な時にストライキを起こすんだ。これ直すのって大変？ショートしただけなんだが、中の部品が焼けてしまってね、修理には時間がかかりそうだ。でもサミーさんが急いでベンジスに行かなくちゃいけないの。シェルターの食料ストックが底をつきかけてて。ええ、分かったよ。それならこっちは後回しにして転送ゲートを優先しよう。悪さしないでおとなしく待ってるんだよ。もちろんいい子だもん。この機械私でもなんとかなるかも。シャリ、君まさか。あなただって遺跡に興味あるでしょ。このデコンストラクターを修理すれば中に入って探検できるんだよ。これはベンジス重工製の旧式だから原理は単純だし、なんとかなると思う。まだちゃんと調べてないけど、見た感じだと電源が焼けて壊れたみたい。じゃあ俺は何すればいい？アストラ島のオムニアムタワーに行こう。そこにリトルウィリーっていうドロイドがいるから、予備電源を借りられないか聞いてみよう。あの子とは仲良しだから喜んで貸してくれると思う。でもシェルターから離れると危険で、道も険しいのよね。そうだ、ジェットパックをあげる。急ぐ時に便利だし、危ない時にもすぐ逃げられるわ。ただし使い方には気をつけてね。ジェットパックを使えば険しい地形だってひとっ飛び。試してみてね。Yeah.
そのドロイドはこの上にいるのか？うん、前にパウルさんと来た時はエレベーターで登ったの。パウルと一緒に？うん、でもそれ以来お兄ちゃんがついていくなって。きっとパウルさんは私の悪口でも言ったんだわ。パウルはなぜここへ？タワーには何があるんだ？もちろんエナジープールにオムニアムを補充するためよ。シェルターのいろんな設備を動かすためにオムニアムが必要なんだけど、自分たちで集められる分じゃ全然足りないの。だからパウルさんは定期的にここに来てエナジープールの補充をしているの。はあ、オムニアムが直接シェルターに送られてくればいいのに。じゃあタワーの上のドロイドって何してるんだ？ずっとタワーにいるだけ？そうよ、このオムニアムタワーの管理人だもん。ここに備蓄されているオムニアムは誰でも好きに取り出せるわけじゃないの。ハガードには厳しい規則があって、パウルさんも毎回決まった割当て分しか受け取れないの。さあその子に会いに行きましょう。
あなたにお願いしたいことがあるの。シャーリーさんが何かお困りなのですか？デコンストラクターの修理をしたいんだ。ここに予備の電源があったら貸してくれないか？お安いご用です。予備電源は差し上げます。これは私とあなた方人類の友情と信頼の証です。先ほどアストラトムの地形データを採集したばかりです。あなたにも同期しましょう。データ同期中。エコロジカルステーションのこと、まずはジークに伝えるべきじゃないか？ううん、お兄ちゃんに見直してもらえるいいチャンスだもん。私たちで解決できると思う。解決できなかったら情報を持ち帰ってお兄ちゃんたちに解決してもらおう。
武器の使用権限？え、本当にいいの？早く早く、ずっとやってみたかったんだ。申し訳ありません、シャーリーさんには武器システムの使用権限がありません。え、じゃあさっき言ったのはどういう意味？武器システムはレベル4以上の権限を持つユーザーにしか解放されていません。例えばあなたのご友人です。え、それって、え、俺？あなたがどうしてハガードの権限を持ってるの？もしかしてハガードの人なの？いや、その本当に覚えてないんだ。ちょっとウィリー、本当に本当？間違ってない？権限レベルチェック中。はい、間違いありません。私の生体情報識別システムの精度は 99.988453。あなたってもしかして本当はハガードの秘密工作員か何かなんじゃないの？そもそもさっきから言ってるハガードって一体何なんだ？まさかハガードのことも。まあいっか、何もかも忘れちゃってるみたいだから。あはん、ほら、あそこに高い塔が見えるでしょ？あれがオベリスク。ハガードはその上にあるの。ハガードはすごい人たちがいっぱいいるの。それに神秘的だし、お兄ちゃんの話だとハガードはうちのシェルターにたくさんの物資を援助してくれたんだって。でもいやいや、もちろんあなたは別だよ。気にしないで。あ、そうだ、もしあなたが本当にハガードの人ならフランツさんに頼めば調べてもらえるかも。帰っ、権限の認証が完了しました。武器システムが解放されました。ほら、これを見て。中央データベースには精鋭戦闘員たちの戦闘記録と武器独立データモジュールとしてパッケージ済みです。新たな旅に出るの？
私も行く。
やっぱり私を選ぶと思ってた。